お疲れちゃんです。ラットです。今回はですね、まあ、こちらのデッキですね。で前も、まあ、このデッキ出したんですけど、動画でこのデッキが、まあ、意外と、まあ、出すだけなんですけど、まあ、奥が深いっていうのでね、このデッキを、まあ、もっともっと解説していこうかなっていうので、まあ、今日もねこちらのデッキでやっていこうかなと思いますっていうのでばっかり多いなっていうので、はい、でですね、こちらと、まあ、マルチだと今はちょうど3連勝みたいな感じなんですけど、まあスケラフリーズには、まあ、ボーラーがいていたんですけど、まあフリーズだとね、まあ、マジアーチャーもホバリングも、まあ、ババカも生きるから、まあ相性が良くて、まあ相性勝ちみたいなところで、で今こちらのですね、まあ、ペッカ工場の相手のデッキ、ちょっとダクプリだってで、ウィザードみたいな。ちょっとまあ形がね、ゴーストエレキがテンプレなんですけど、まあちょっと違うんですけど、今この流行りのペッカ工場には、もう勝ちたい相性なんでね。まあ自分がやってて、まあ基本は負けないんでね。まあなかなか勝てないなっていう人用に、まあ解説しつつ、あとはまあ枯渇三死。まあ枯渇三死もな、もう、海外の、まあ、ジュールっていう、まあ、枯渇三死でうまいプレイヤーとか、まあ、日本でもね、枯渇三死使い結構多いんですけど、まあ、結構うまい、本当にうまい人には、もう多分ボコボコに殺されますね。ファイボーとかエリポンとかに使った瞬間の、まあ、マジアーチャーとホバリングしかないんでね、こっち、対空が。結構そういった面で、まあ、しんどいですけど、まあ、なんとかギリギリですけどね、勝つことができたっていうので、確かリプレイ見せてもいいですし、まあ、マルチ行ってもいいですけど、悩みですね。悩み。まあ、ちょいとまあ2倍速ぐらいでリプレイを2本見て、かなとマルチを2回か行きたいですね。で、この言うのは、言うの出された瞬間に本当にもう構えてないとか、まあ本当に早い対応じゃないとね、あの言うののロリババ、間に合わないんでね、陸のターゲット系が。なんで、まあ、ダメージ許容してですかね。で、ここは、もう、え？みたいな。なんでこんなに決まったのって思われるかもしれないんですけど、まあ、ちょいと、もう一回戻しますね。今のは、ですね。ここは、まあ、間に合わないから、ね、一発受けてあげてからの、まあ、防衛。で、これ、まあ、僕は置くんですけど、ここですね。ここで、相手がまあ工場を出してくるのはいいじゃないですか。で、攻めてきて、まあ防衛して、ここです。相手がこのポイズンを使ったんですよ。ここで、まあ別に悪くはないポイズンなんですけど、マジアチャを処理できてないんですよ。だから、ここでアドプラス、しかもマジアチャが生きてる分のアドもあるんで、ここでチャンスだなっていうので、もう一気に畳みかけですね。で、もう、まあほぼ折ったのかな。みたいな感じで、まあ相手が攻めすぎっていう攻めすぎではないですけど、まあそのちょっとね、まあ、スペル使ったタイミングが基本的にはその攻め時なので、そこでね、まあ、相手の、ままあ、スペルミスでマジアチャが生きてたので、もうあれはチャンスですねっていうので、一気に攻めてあげて一個折ってからは、もうここからは多分守りかな。で、このウィザードとかに対してのロリババがめちゃくちゃいい。ロリババがマジでいいっていうので防衛して、まあガゴにはファイボーでいいかな。エレキじゃない、マジアシとかがあればマジアシでもいいですけど、基本的にで、こういう時にまあファイボー打ってもいいですし、まああればね、なかった時はしっかりマジアシとかね、ホバリングをうまく使って防衛しますって言ったところで、まあ、ペッカに対してはもう本当に、慣れるですね。慣れれば、全然楽勝で勝てます。で、まあ、これは枯渇三死なんですけど、これがまたきついんですよね。とりあえず、まあ、待って、相手ザップ打ったんで、なんかしたかな。ああ、まあ、相手がね、エルポンいたんで、ファイブ打ちます。で、このファイブをタワーに巻き込めてないのは、まあ、ミスですね。で、まあ、バボカ置いてあげて、で、まあ、この逆サイコジョバは釣れますね。で、まあ、ここはマジアチャ出して、しっかりね、マスケット2対2ゴースト当ててあげます。で、まあ、このマジアチャ生きてるんですけど、
これに合わせたところでザップブラストのなんかで防衛されて、まあ、逆にピンチみたいなことにもなるんで、まあ、できるだけ後半までは耐えたいですね、枯渇三振に対しては。でまあこれは、まあ、リポン2-5打って、またマジアチャで防衛。で、このマジアチャにも、まあ、合わせたところで、みたいなところはあるんでね。しっかり受けからですね。で、これは、端前三振で、馬場が壊されるの嫌だったので、まあ、ちょっと内側にね、寄せてあげたんですけど、工場の突進が入っちゃってみたら。けど、もうここでね、相手、ガゴムレとギャングしかないと思ったので、まあ、その瞬間にね、もうムート出して、で、マジアチャも付け出してあげて、で、まあ、あとは、付け足しで終わったみたいな感じで、まあ、相手がザップしかも使った後だったんでね、まあ、しっかりチャンスを見計らってっていう感じでいけば、まあ、本当に相手の手札の把握をしっかりできれば、全然このいろんなデッキにね立ち向かえると思うんでね、そういったところを意識しつつ、まあ、マルチ2本かなやっていきます。まあ、2回、1回勝てばシーズン最多ぐらいですかね。よし。ペッカかロイホグ来てくれると美味しいですね。スティング。これはな、遅延系だった気もするんですけどね。わかんないですね。よいしょ。ピース。あー、なるほど。遅延リガポイか。ちょっと喉が、すいません、声が。おや?遅延スケなんすかね。なんだこれ、珍しい。やばいやばいやばい、わかんないわかんないわかんない、なにこれ。墓石とホバリング雪玉ポイズンあんま見ないデッキスナイテなんだろうあー、ちょっとラインを切ってなかったですね。土ちょいと、まあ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 、さあ相手のデッキはよくわかんないですね。まあ、まず様子見ですね。まだわかんないんでね、多分スケラン、あ、スケラの多分ベビドラの枠あるじゃないですか、あれをホバリングにしてるんだ。そういうことだ。多分あの同じ同系統メタのスケラデッキかな。多分スケラ対決とかになった時にベビドラに対してとかのメタだと思うんすけどね、わかんないっすね。いや全然違うやんけ、ホグやんけ。恥ずかしい恥ずかしい恥ずかしい。さっきまでなしで、よしよし、まあ相手の出来分かったんでね、これ多分トレネで吸ってくるかな。吸ってきますね、このゴースト。あ、吸ってこなかった。おいしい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 。攻めマジアちゃんはまだですね。よし、なんで、次からはババコヤを一マス上に出してあげたいところですね。そういうことね。マジアチャ出して、ここ5打っていいっすね。普通に確実に当ててあげて、まあ、ホグに対してババコヤを置いてあげれば、ほぼ角で入んないんでね。もう、これ入んないんで。で、相手は、意外と、マジアチャもホバリングもしんどい。これ陸しかもアイゴレしかないんで。よしよし、バルキリーとかないんでね、相手。その。オッケーオッケー。いいよいいよいいよ。相手これが厳しいからね。これはいいよいいよ。で、しっかりババコヤを、一個高めでいいんでね。もうどっちが身から来ても、うわ、うまい。でもこれ相手コウモリが多分処理できないかな。ああ、雪玉だ。雪玉って珍しいですね。オッケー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 。これを繰り返していけば、相手はダメージ入れれないんでね、僕の側に。よし。しっかり防衛しつつ、攻めていきます。これもムートで処理して、で、ホバリング来たらファイブ。こっちのファイブ残してあげればね、相手、ファイブじゃない、ホバリング。相手厳しいんですからね。よし。よしよしよし。いいよいいよいいよ。これはめちゃくちゃ流れいいっすね、今。これ、しかも、マジアチャゲーミング。はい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 。で、これに対して、相手のホバリング処理。OK。いや、完璧。めちゃくちゃいい。めちゃくちゃいい。
しかもこれ残ってるからこれに付け足し色ワイヤルしてあげると、これ相手これがしんどい、俺もしんどいですけど、やばい。あームートを生き残らせたかったですけど、まあまあまあ流れがいいですね。あ、相手スペル削りしようとしてきてますね。いいっすよ、全然いい、まだいい、まだいい。でこれムートもつけてあげて、相手今ポイズン使ったんでちょっと調子乗ってムート入る。あー惜しい。焼いてもうまいですねけど、オッケーホバリング、よいしょ。ここババカ1個上の位置に置いてあげて、ホグは絶対入らないですから、相手はポイズンでしかね削れないですよ。だからこれはもう5打ってあげます。よし、最悪もうそろ5削りみたいなことがしたいですけど、これでアイゴレ来たところをマジアチャで射抜きたいですね。これロリババ転がしてホバリングも出してあげて、あ、マジアチャ、マジアチャ、オッケー。いや、いいよ、いいよ。この一発大事。バーバリアン、バーバリアン、オッケー、バーバリアン、バーバリアン、バーバリアン、頑張れ。やばい、やばい、これやばい。ホグ来る。あ、待って、ファイブで勝てる。勝ったくね？多分。よいしょ！オッケー。いやー、まあ、これは相性みたいなのがありますけども。よしよしよし。いい感じですね。ちょ、声がやばくなった、声がなんで？よいしょ。っていうところで、さあ、もう一戦する。もう一戦。もう一戦いきたい。あー、レベル高いな。でも次勝てば70ぐらいいけば、運が良ければ、ロカラン3位ですね。よし。まあ、今みたいにね、まあ、相手がアイスゴレットの遅延型だったんで、しかもホバリング。まあまあまあ、ファイブを打つ場所がホバリングしかなかったんで、そこは徹底して打っていって、ですね。よし、っていうところで。何がしんどいかな。何がしんどいか。ロイフグとペッカーはマジで結構いいと思うんですね。ラバルっすね、ラバル。ラバル、めちゃくちゃしんどいんですけど、言うてマルチで勝てたんですよね。待って、めちゃくちゃ取る高い。やば。勝ったら40何歩か、40ちょいもらえる。そう。で、ラバルに対しての勝ち方なんですけど、別に絶対勝てるってわけじゃないんですけど、まあ、一つ思うのは、こういう時に、もし相手がラバルなら、もうこういう時に逆サイゴーストしたり、まあ、陸縦線とボス着じゃないですか、基本的に。だから、それを裂いた時に、裂いてない時だな、逆だ。ガゴとメガゴしかないじゃないですか、基本的にラバルって。なんでガゴとメガゴを裂いた時に、そこであれですね、あのガゴとムード、そう、ガゴとメガゴを裂いた時に端前ムートして、でももう墓石が縦線の二択なんで、ムートしてからの読みロリババで、もうそれでムートがぶっ刺さるんでね、本当にそれを繰り返していけば結構勝てますね。勝て、いや言うて勝てるってわけではないな、まあ、しんどいんですけど全然、まあ、勝つ方法としては、まあ、ラバルに対してはほぼほぼババコヤは出さないかもですね。出さずに、まあ、たまに出すぐらいかな。それバルーンをどうしても引っ張りたいときとかですね。基本的にそんな出さない感じですね。でやってるか、相手のデッキが、うん、親っていう。あんま見たことないですね。これ、ロリババで処理してくるんですかね。来た。これ、延命したいな。うわぁ、延命できねえ。まあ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 。ゴースト、ハンター、ポイズン、ロイホグ？まあ、ロイホグデッキですね。あ、あれだ。うん？あの、ポイズン。あー、ロイホグ三子だ。多分。うん、墓石型のロイホグ三子っすね。これをまず処理してあげて。これはなかなか厄介っすね、相手のこのデッキ。しかも、うまいことに三十子全然出してこない。
やばい、外した。やばい。まあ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 。ここはパパがしっかり出してね。もう、絶対、絶対防衛ですね。はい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 。でもこれを繰り返すと、だんだんと、アドを取っていけると思うんでね。しっかり粘って粘って粘るのが大事なんでね。しっかり耐えて、でも橋前さんしか言うてだるいみたいなとこありますね。この辺かな？来ないか。あー、外した。まあまあまあ。ババコア出しとけばね、気持ち的にね、楽になるんでね。あー、後ろから展開ですね。まあそうだよな。ちょいと勝ちたいんで、これ結構無言目にいけます。勝ちたいけど厳しいな。いやー、ホバリング入るけどな。相手が上手いんだよな。この一体がめちゃくちゃ厄介。いや全然あるよ。でも全然ある全然ある全然ある。マジである、マジである。やめろやめろ、邪魔すんな邪魔すんな。いやー、でこっちハンターか。うまいな。うまいけど逆サイ入ってる。オッケーオッケー。あらあらあら、待って。やばいやばい。それやばい。間に合い間に合い。コロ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 ーン。オッケー。いや、これ攻めすぎか。これやばい。このムーターしちゃった。いや。言うて。ゴースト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 、オッケー、透明で、これマジでちゃ来た来たー、やば。待って、めちゃくちゃ静かだったけど、よしよし41、やば。これは嬉しい、これは嬉しい。50位。いやー、よしよしよし。というところで、相手うまかったっすね。めちゃくちゃうまかった。すごいな。こちらですね。もう最近流行ってる。まあデッキですね。危ない。言うて危ないですけど、まあ、しっかりロイホグに対して、まあ三振には、5プラスのゴーストですかね。か、5。か、まあゴーストだけ。とか。で、まあ、しっかりゴースト、他に、まあロイホグに対して、コウモリとかで。ババコアでしっかり防衛していければ全然勝てますね、今みたいに。っていうところで、今何位や、まあ、6から3位かな。はい、到達というところで、まあ、本日はね、まあ、このぐらいになります。よければね、こちら、まあ、またね、まあ、マルチもこれでやると思いますし、またなんかこのデッキを、ね、使う上でこのデッキに対してどうやったらいいですかみたいなのあれば、またね動画出そうと思うんで、ぜひコメントをいただけたら嬉しいなと思います。よければチャンネル登録の方もね、よろしくお願いします。では、終わります。バイバイ。